ます。フィッシュトムのトムです。今日はですね、サーフにやってまいりました。最近釣れてるよって話を聞いてやってきたんですけど、だいぶ波高いですね。今日はちょっとこれは厳しいかもしれないです。ちょっと危険を感じる波の高さですけどね、ちょっとサクッとやってみてなんとかものにしたいなと思います。まずはこちらから、サイレントアッシュのフラッシュブースト、ちょっとすぐ買えそうな気がしますけど、一旦まずこれからやっていきましょう。ちょっと違うわ、これはもう交換します。フォルテンの 30g でいきます。ちょっとまだローライトなのでチャート系で。メタルエフェクトのステイフォールでいきます。食った荒波で食ったよ。なんだろう、落ちパク。アジだったらこれ切れる。タチウオっぽい。アジだ。アジですね。やったー、いいアジ。でかっ。がっつりだ。あざっす。今地合いかも。ちょっとサクッとやって投げちゃいましょうか。
中央かな。めっちゃ釣れるやん、ありがたいことに。あ、こっちはマジ？とりあえず2匹あれば十分か。ちょっと地合いを逃したくないのでサクッと、すいませんが持って帰ります。釣れとる。よっしゃ、帰ろう。ということで本日終わりたいと思います。まだまだですね、台風の池で流木とゴミがすごいので近々掃除しに来ないとですね。まあちょっと今日はこんな感じでいい思いをできましたというところで、皆さんこの動画良かったなと思う方は高評価を、チャンネル登録、ね、よろしくお願いします。あと波高い日はぜひ気をつけて釣りしてくださいね。ではでは良い釣りライフを。